数々の応募ありがとう。厳選な審査の結果、ついに出演者が決定した。世界に名声を轟かせる勇者たちを紹介しよう。エンターテインメントの歴史が変わる瞬間を見たいのだったら、12月28日から30日、渋谷の109前に集合してくれ。そこでは君が世界にその瞬間を発信してくれるのを待っている。歴史の証人になりたくないか？